これが魔のカウミラと呼ばれているものですね。はい、めっちゃ人の家のそばなんであれですけども、これが魔のカウミラと呼ばれているものですね。ここ以前にここで子供が交通事故に遭い死亡し、それ以来このカウミラに子供の霊が移り込むと言われている場所です。さらにこの先では女性の霊がたびたび目撃されており、道路が封鎖されているんですけども、そのため道路が封鎖されたのではないかと言われておる場所になります。で、ここのカウミラに映る子供の霊なんですけど、特に女性は持ち帰ってしまうことがあるということなので、気をつけないといけないというそうですね。じゃあここね、入ってちょっと行きましょうか。でここが封鎖されている理由に関してなんですけども、理由を知ってるタクシー運転手の話によると、過去に生活道路として作られたけども抜け道的に使う人が多くて、で、少女が引かれて亡くなったというので封鎖される、住民から封鎖してくれという要望があり封鎖されたと言われている場所になります。また別の説としては、別の説とか別の話としては、区画整理が行われたりとか、あと不法投棄が多かったんで、まあ、封鎖されたんだと地元の人は考えているという話があるようです。あとね、ここね、その女性の霊がたびたび目撃されていると言われている場所でもありますね。その区画でもあります。上側とか畑とかになってんじゃないのかなと思うんですけどね。なんか素直に畑っていう雰囲気とかでもないですよね。車が入ってこれないのに止まれの一時停止の看板があって、でそこがフェンスで閉じられてますね。はあ、これは結界だな。これは結界な場所ですね。タイヤとかでも、じゃあこっち行きましょうか。今度はこちらもちゃんと畑ですね。こちらはキャベツ、違うか、まあキャベツかブロッコリー、ブロッコリーかな。作られてますけど、区画丸ごと封鎖ってなかなかないから。あ、でもすごい綺麗に耕されてる感じになってますね。土の感じとか綺麗です。
この今はもう光を灯さなくなった街灯とかもありますけども、ちょっと文明崩壊後の世界っぽいですよね、雰囲気が。農業はやってます、でも街灯はつかないですって。街灯でもこれ結構な近さでポンポンポンってあるね。で多分ここがまた封鎖なんでしょうね、そっち行ったら。いやいや全然広いわ、全然広いわ。え、なんかビニールハウスみたいなのもあるし、なんすかここ普通にやってるって言い方もなんか変ですけど、普通になんとか農園って名前で、じゃあなんとか自然園って名前で登録されてるんで、普通に経営されてますね多分。あ、で封鎖されてる。これなんか謎のコミュニティ感ありますよね。通行止め捨てるな。こっち側もそうだけど、いやこれは謎のコミュニティ感もあるわ。結構気持ち悪いですよこれ。神隠し216って書かれてます。手書き、手書きは、手書きは気持ち悪いよ。全て正式なね、正式な記述だったらともかく、これも手書きだ、神隠し215。結構広い範囲ですよこれ。多分封鎖されてるところも地元の人たちとかは開けて車通して農作業して普通に出てったりしてるんでしょうね。これ出ないとこの広さのところを全部徒歩でとかはやってらんないと思うんで、まあ開けようと思えば多分開けられるんだろうな普通に。地元の人は開けてんだろうけど、いやー変なとこだった。はい、でここを車が抜け道時に通ってる車がいて、その車が、少女を引いて、その少女がカーブミラーに映るようになってしまったと。で、まあ、魔のカーブミラーとかいうふうに言われるようになり、その少女は女性はに割とついていきやすいとかいう話があったり、あとこのね中の区画に女性の霊が出るとか言われたりしている場所になりますね。で、その中の区画が、まあ、現在の区画のね
地名表記がある電信柱の下に、電信柱のところに、その現代の地名の表記があるところの下に神隠しって手書きでわざわざ付け加えるように書かれていて、そういうちょっと謎な場所ですね。最後にカーブミラーをね、もう一度見て終わりにしたいと思います。こちらが子供が、少女が映ると言われているカーブミラーになります。現在は何も映っていないかと思います。